こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、ミニマリストになれる無印良品の服5000というテーマでお届けをしたいなと思っています。僕のチャンネルの中でも結構ミニマリストの企画は定期的にやっていて人気が高いんですね。まあやっぱり洋服ってたくさん溢れていますし、いろんな情報に触れてるとついついいろんなものを買ってしまうので、その結果クローゼットの中がパンパンという方、僕も含めて結構たくさんいるのかなと思います。まあそんな時にミニマリストの発想って非常にありがたいですし、役立つかなと思ってるんですね。必要最低限の洋服だけでシンプルに日々の着こなしを構成するというのは結構頭の中がクリアになるので、僕たちもですね、ぜひ取り入れていきたい習慣の一つかなと思うんですね。まあそんなミニマリストの考え方と無印良品の服というのは相性いいんじゃないのかなと思ってまして、まあ無印のお洋服といったらやっぱりベーシックで定番的、そしてどこのブランドかなかなか分かりづらいというところがあって、そういった服の方がやっぱりこうミニマリストの着こなしには相性がいいかなと思ってるんですね。ということで今回は無印良品のサイトをですね、くまなく見まして、その中からミニマリストに欠かせないようなお洋服をですね、5点に絞って皆さんにご紹介したいなと思っています。まあ、特にですね、今回ご紹介するのは今の季節で言うと春から夏にかけて使えるようなものですね。または春の着こなしと秋の着こなしは結構似通っているところがあるので、秋にも使えるかなと思うので、まあぜひよかったらですね、今後のお買い物の参考にしていただければなと思っています。まあ、ちなみに昔からですね、ミニマリストの方は無印良品で買い物すること少なくなかったかなと思うんですね。ですがここ最近の無印良品というのはちょっとですね、テイストは変わってきてるんですね。以前のようなド定番のお洋服に加えて、サイズ感に少しゆとりを持たせたり、トレンド感のあるものも増えてきているので、より現代のミニマリストの着こなしとしては今の無印良品っていうのはよりフィットしてきてるかなと思うので、まあ、結構今回の動画役立てるんじゃないのかなと思いますので、よかったら参考にしていただければなと思っています。こちらのチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本、なるべくわかりやすく解説をしていきますので、まだの方はチャンネル登録やグッドボタンの方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここから具体的にですね、無印良品のアイテムの中からミニマリストの方に特化して使えるようなものをですね、皆さんにご紹介していきたいなと思ってるんですが、まず1点目はですね、アウタージャンルからご紹介したいなと思います。こちらですね、紳士撥水スタンドブルゾンですね。これはですね、最近発売されたものなんですが、かなり使い勝手のいいような、春だとか秋に使えるようなライトのアウターになってくるかなと思います。結構このようなジャンルのアイテムって最近はちょっと旬になってきていまして、ユニクロにも GU にもですね、似たような立ち位置のものがあるんですが、非常に使い勝手がいいんですね。まず見ていただきたいのは襟型です。スタンドカラーと呼ばれるような、いわゆる高さのある襟がついてるんですが、この襟の仕様だけでもトレンド感があって今っぽい見え方してくれるんですね。まあ、デザインのベースは無印良品らしいですね、無駄のないシンプルなものになっているんですが、ラグランスリーブ、肩に丸みがあって落ち感があるような雰囲気で、まあ、サイズ感も少しゆとりがあるんですね。まあ、ベーシックで使いやすいんですけども、どこかミニマリストの雰囲気に合いそうなですね、現代的な雰囲気も漂うようなアイテムなので、これは一着持っておくと便利かなと思います。でこちらの商品名にある通り撥水加工もしてあるので、雨風というところにも強かったりするんですね。まあ、そういったところもですね、ミニマリストのライフスタイルにも合ってるかなと思います。ロング丈の春のステンカラーコートというものは、やっぱりミニマリスト的には機動性にちょっと欠ける部分があるかなと思うんですね。丈が長いものよりはサクッと羽織れるような適度な、まあ、ショート丈ぐらいの方が使い勝手が良くて、その点ではこのスタンドブルゾンはまさにミニマリストに欠かせないような一着かなと思います。でカラー展開は結構シンプルに2色になっていまして、まあ、ミニマリストの色としてやっぱりブラックが圧倒的に人気なので、まあまず一押しはブラックなんですが、個人的には結構ダークグレーもいい色だなと思ってまして、ブラックと同じように濃い色なので汚れも気にならないですし、着回しのしやすさはブラックと同様に高いんですね。で全身真っ黒にするというのもいいんですが、ちょっと色味を変えた方がおしゃれには見えやすいというところもあるので、まあ、ダークグレーを選んでおいてボトムスをブラックにするというのは個人的にはありかなと思うので、僕はですね、どちらかというとまずはダークグレーの方を押したいかなという感じなんですね。でも全身シャープに揃えたいのであればブラックも非常に仕上がりがいいので、このあたりはお好みで選んでいただければなと思います。価格も7990円ということで、アウターがこの価格で買えるというのは非常にありがたいですし、旬な雰囲気も出しやすいので一着持っておいてまず間違いないアイテムかなと思うので、ぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思っています。
はい、続いて2つ目のアイテムなんですが、こちらもですね、同じくアウタージャンルから選んでみましたが、ご紹介したのはこちらですね。ワシコンデニムジャケットですね。カラーはダークネイビー一色なんですが、これはですね、非常にミニマリストのライフスタイルだとか、雰囲気に合っていて、皆さんにもおすすめしやすいアイテムかなと思っています。まあ、先日ですね、銀座の無印良品の店舗でですね、皆さんに動画をお届けしましたが、その際にも僕は試着をしたのがこちらのアウターになるわけなんですね。これはですね、派手さはないんですけど、あの撮影で着た中ではかなり気に入ったアイテムなので、個人的にも一着欲しいなと思うぐらいですね、仕上がりがいいアイテムになってるんですね。最近ですね、地味にこういった G ジャン的なアイテムがトレンドアイテムになっていまして、まあ、いろんなドメスティックブランドとかでも展開があってですね、一着あるとすごく旬な着こなしも作りやすいんですが、とは言っても G ジャンというのはベーシックで昔からずっとあるアイテムなので、これから先も一着買っておけば長く着ることができるのかなと思います。で、従来のデニムジャケットに比べるとサイズ感ですとかデザインのディティールはすっきりと現代的にですね、仕上げてあるんですね。本当にミニマルな雰囲気に仕上がってるんですね。まあ、サイズ感もジャストサイズというよりは少しゆとりがあるような雰囲気になってまして、肩のラインも落ちていますし、あとはデザインのディティールもすっきりと無駄を排除したようなデザインになってるんですね。ですが結構ですね、後ろから見た姿なんかにも一工夫があって、背中にこう一直線にですね、タックが入ってたりだとか、裾の部分にリブが入ってたりだとか、後ろ姿にちょっと特徴があるんですね。前から見るとミニマルなデニムジャケットなんですが、後ろからの仕様がちょっと癖があって、このあたりがなかなかバランスのいい仕上がりになっているので、退屈に見えないんですね。ベーシックなんだけど、ただのドシンプルじゃないというところ、このあたりがすごくですね、仕上がりのいいデニムジャケットになっているかなと思います。先ほどご紹介した撥水スタンドブルゾンなんかは、割と素材の雰囲気で言っても無機質な感じに仕上がるんですが、こちらのデニムジャケットに関しては、まあ、デニムの風合いということで味わい深さだとか親しみやすさというところが表現できるので、全く違ったアウターとしてこの2着を持っておくと結構着こなしの幅が広がるかなと思うんですね。機能性に特化したようなシャープな感じもいいんですが、このような味わい深いデニムジャケットをちょっと現代的にミニマルに着るというのもすごくライフスタイルにも合うと思いますし、まあ、デニムのジャケットということで気兼ねなくガンガン着ることができるかなと思うんですね。で、色合いもですね、すごくクリーンなダークネイビーになってまして、白いシャツだとか黒いパンツだとか、そういったものとも相性がいいんですね。いわゆるこうヴィンテージライクなアメカジっぽいデニムジャケットではなくて、現代的なちょっと緩めのデニムジャケットになっているので、このあたりも含めてかなり使いやすいアウターになってるかなと思うので、まあ、ぜひミニマリスト志向の方にはこちらのジャケットもチェックしていただければなと思っています。はい、続いて3点目はですね、アウターの内側に着るトップスを皆さんにご紹介したいなと思ってるんですが、今回取り上げてみたいのはこちらですね、二重編みクルーネックプルオーバーですね。価格は2990円ということで、相変わらずユニクロ同様にですね、非常に買いやすい価格帯で、まあありがたいなというふうに感じています。これはですね、手元にもあるので皆さんにお見せしたいなと思います。これは非常に使いやすいアイテムですね。いわゆるですね、見え方としてはちょっとニットライクな感じなんですが、着心地の面で言うとどちらかというとですね、スウェットに近いような感覚で、まあ、両者の良いところを取ったような、そんなアイテムになってるかなと思います。まあ、二重構造になってまして、表面と内側ですね、で別素材を使っているんですね。表面はコットンを使っているので、自然かつ上品な雰囲気を楽しむことができて、内側に関してはポリエステルなので肌触りがいいのと、気軽に洗濯がしやすいというところですね。この2つをですね、兼ね備えたような非常に使い勝手の良いアイテムになってるんですね。まあ、サイズ感はですね、ちょっと着用した様子をですね、こちら見ていただきたいなと思うんですが、ほんのりゆったりめに仕上がっていまして、現代的なシルエットに仕上がっています。首元のデザインは丸首になっているので、いわゆるベーシックで使いやすい見た目になっているんですが、サイズ感にゆとりを持たせて現代的な部分もしっかりと考慮しているので、非常に使いやすいかなと思うんですね。先ほどご紹介したような撥水スタンドブルゾンだとかデニムジャケットの内側に使っていただければ、まず間違いがないかなと思います。カラー展開豊富なんですが、ちょっとこう差し色的に使うといいかなということで、僕はライトブルーの方を購入しましたが、ミニマリストという観点で見ると個人的にはですね、まずはライトグレーですね、このあたりがおすすめで、先ほどまでご紹介したデニムジャケットだとかスタンドブルゾンの内側に着るときにはアウターが濃い色なので、ちょっと明るさを出してあげるといいかなと思います。で、差し色もいいんですが、ミニマリスト的にはこうシンプルにライトグレーぐらいでまとめると非常にバランスがいいかなと思います。もしくはもうブラックでシャープに
にまとめてもらうのもいいかなと思うので、まあ、この2色をチェックしていただくといいかなと思います。まあ、ニットなんかもすごく使い勝手がいいんですが、まあ、春になってくるとニットよりはもうちょっとスウェットライクなものが使いやすいですし、暑すぎなくて便利かなと思うんですね。しかもミニマリストのライフスタイルを考えると気軽に選択しやすいということも結構重要だったりするので、その点で言うとやはりこちらのアイテムがかなり優位性が高いかなと思うので、一着持っておいて間違いないアイテムかなと思います。自宅の洗濯機で気軽にケアしやすいところも含めて非常に使いやすいので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。はい、続いて4点目のアイテムなんですが、こちらもですねトップスを皆さんにご紹介したいなと思います。こちらですね、洗いざらしオックススタンドカラー長袖シャツですね。これまたですね、無印良品らしいミニマルなデザインのアイテムになってるんですが、まあ、今回ご紹介しているアイテムというのは、それぞれですね、すべてのコーディネートで使えるように考えているんですね。まあ、先ほどまでご紹介してきたアウターですね、スタンドブルゾンの内側に白のこのようなスタンドカラーシャツ入れるのは、もうものすごく相性がいいですし、あとはデニムのジャケットとの相性もすごくいいんですね。選んでいただきたいのは、やっぱりホワイトですね。ど真ん中のベーシックな白シャツは持っておいて損がないかなと思うんですが、通常のボタンダウンシャツのオックスフォードシャツだとちょっとこうベーシックになりすぎてしまうので、まあ、襟元がスッキリとしているスタンドカラーシャツですね、旬な雰囲気もほんのり漂わせてあげるとすごくバランスがいいかなと思うので、このホワイトは鉄板で持っておくと便利かなと思います。まあ、ユニクロにもですね同じようなスタンドカラーシャツあるんですが、リネンがミックスされてるんですね。まあ、リネン入ることでちょっとこう夏らしさだとか軽快な感じだとか適度なシワ感が漂うんですが、個人的には朝は入ってない方がいろんな季節に使いやすいかなと思うので、無印良品のこのシャツの方が汎用性が高いかなと思っています。でサイズ感で言うとゆとりを持たせてあるというよりは割とこうベーシックなサイズ感になってるかなと思いますので、身長164センチ53キロの僕だったら、まあ、M サイズで合わせたいなと思います。まあ、トレンド感をより強く出したいのであればワンサイズアップするのもいいかなと思うんですが、割とベーシックなサイズ感に仕上がってるかなと思います。で洗いざらしなので、まあ、適度にこうシワ感があったりだとかピシッとしたシャツではないんですね。まあ、そちらの方がケアもしやすいですし気軽に着やすいと思うんですね。まあ、白シャツの清潔感っていうのはそれだけで漂うので、多少のシワが入っていてもかえってこなれ感につながったりするので、個人的にはこの洗いざらしというところがすごくポイントになってくるかなと思います。あとは裾の仕様なんですけども、ここもですねちょっとこうラウンドカットにすることで出してきた時の見え方ですね、このあたりもですね非常に凝ったものになりますし柔らかい印象になるので、このあたりも含めてバランスがいいかなと思います。このシャツ1枚で着るというよりは重ね着のパーツとして使っていただきたいので、先ほどのアウター2着と合わせたりだとか、あとは1個前にご紹介したクルネックのプルオーバーの内側に着て襟の部分だけを覗かせるみたいな着方も結構いいんですね。まあ、このあたりも含めてすごく使いやすいですし、価格も2990円なので、まあ、まず白は買っといて間違いがないかなと思うんですが、意外とダークグレーとかもかっこいいです。このようなスタンドカラーシャツの中では結構珍しいカラーで、ストイックなカラーなので、このあたりをブラックのパンツと合わせてもなかなかかっこいいかなと思うので、こちらも含めてチェックしていただくといいんじゃないのかなと思っています。はい、続いてラスト5点目はボトムス行ってみたいなと思います。今回ご紹介したいのはこちらですね。シワになりにくいイージータックワイドパンツですね。価格は3990円ということで、これはですね、1色だけではなくて、2色、頑張って3色ぐらい持っておいてもいいぐらいですね。かなりおすすめしやすいようなアイテムかなと思います。まあ、このようなタックワイドパンツというジャンルはですね、ユニクロが一気にですね、開拓したところがあるかなと思います。まあ、もともといろんなですね、ドメスティックブランドだとか、そのあたりでやっていたものをユニクロが採用して、非常にヒットしましたよね。まあ、その流れをですね、無印良品もしっかりと抑えていてですね、シワになりにくい素材でこういったイージータックワイドパンツを作っているというのは、かなりいいなと思いました。まあ、ワイド感があるパンツではあるんですが、ユニクロも無印良品もそこまでワイドすぎない形で大人にも似合うような雰囲気に仕上げてあるんですね。このあたりのバランス感覚ですね。もっとドメブラとかがやったらドーンとでかいようなワイドパンツになるんですが、そのあたりはワイドすぎないようなバラン
ランスになっていて、裾幅もですね、ドンと太いというよりは少しテーパードがかかっているような形になっているので、そのあたりも含めてバランスよく大人世代には使えるかなと思います。まあ、ミニマリストの着こなしということで、細めのデニムだとかそのあたりを履くというよりは、やっぱり現代的なシルエットですね、このあたりをうまく取り入れた方が旬な見え方になるのと、やっぱり細めのボトムスよりは気軽に履きやすいので、ミニマリストの方にも合いやすいのかなと思います。まあ、素材はですね、こちらポリエステルですとかレーヨンですね、このあたりを使っているわけなんですが、シワにもなりづらいですし、ポリウレタンも入っているので、ちゃんとストレッチ性も効いていますし、すごく使い勝手のいい仕様になっているかなと思います。無印良品というと結構天然素材のイメージがあったんですが、最近ではこのような化繊をうまく使ったようなアイテムも増えてきていまして、適材適所で素材の使い方も変えてきてるなという印象なんですね。まあ、タックも入っていて現代的な見え方になっていて、これはすごくバランスのいいボトムスだなと思います。カラーテックが豊富なんですが、個人的にはミニマリストの一本としてはブラックですね。ここがベースになってくるかなと思います。一番最初にですね、スタンドブルゾンを皆さんにご紹介しましたが、ダークグレーがいいかもとお伝えしたのは、ブラックのボトムスを履く可能性があったからなんですね。まあ、ダークグレーのアウターに対してブラックのボトムス非常に相性がいいです。もしもブラックのスタンドブルゾンを着た場合は、結構セットアップっぽい見え方になってくるかなとは思います。それはそれで結構バランスがいいかなと思うんですね。まあ、ブラックを買っていただくか、もしくはちょっとこう明るさを取り入れるという意味では、ライトグレーみたいなものを選んでもらって、上半身と下半身でコントラストを高めてもらうというのも意外と使いやすい着こなしになるかなと思います。もしくはボトムスの方でダークグレーを使っていただくことで、先ほどのスタンドブルゾンをブラックにするという形の着こなしもできるかなと思うので、このあたりはお好みで選んでいただければなと思います。個人的には黒ですね。これが1本持っておくとミニマリスト的には間違いがないかなと思うので、まあ、ぜひですね、今回の着こなしに全てハマってくるようなアウターです。デニムのジャケットにも相性いいので、ぜひ皆さんこちらもですね、チェックをしていただければなと思っています。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回の動画ではミニマリストになれる無印良品の服5000というテーマでお届けをさせていただきました。僕もですね、動画を撮る前の段階から、まあ、きっと無印良品でミニマリストに合うような服ってあるんだろうなというイメージがぼんやりとあったんですが、いざ動画を撮る中でいろいろと調べてみると、まさにですね、もうバッチリハマるようなものがめちゃくちゃたくさんあったんですね。しかもこれは数年前に比べると今の方が断然ですね、ミニマリストにフィットする服が多いかなと思います。もちろんユニクロにもですね、ミニマリストに合いそうなものは多いかなと思うんですが、まあ、今回無印良品深掘りをしてみて、無印の方がこのジャンルは強いんじゃないのかなと思いました。デザイン的なミニマルな部分だとか、あとはサイズ感ですね。ユニクロよりも意外と無印良品の方がゆとりのあるものも増えてきてるので、このあたりも含めて現代のミニマリストには合いやすいもの非常に多いかなと思いました。ぜひ皆さんもですね、なるべく予算を抑えてミニマリスト的な服を揃えたいのであれば、無印良品は欠かせない存在かなと思いますので、今回ご紹介した5つのアイテムですね、店頭でいろいろと試着をしながらクローゼットの中をですね、一新していただければなと思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人の性に向けてメンズファッションの今日ですね、なるべくわかりやすく解説をしたいなと思ってるんですが、普段の動画の中ではなかなかお伝えしていないようなセレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、またはちょっと通向けの専門ブランドに関しては、僕はもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週末にですね、ライブ配信も行っています。皆さんからいただいたご質問にその場でお答えする形でワイワイ楽しくやっていますので、気になる方は動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかですね、ゆっくり動画を見る時間がない方のためにオンラインサロンというものもやっています。こちらの方ではですね、文章と写真ベースでおすすめのアイテムですとかコーディネートの解説、僕が買ったものをですね、毎日更新してお届けをしています。僕も記事を書いていますし、僕以外のスタイリストや専門家も記事を書いてくれています。また参加者の皆さんも気軽に記事を書くことができるので、おしゃれが好きな男性が集まるようなそんなコミュニティになっていますので、こちらも気になる方は概要欄の方からチェックしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。